諸葛一族の一人、諸葛光輝、我が力を侮るなよ。尻尾を巻いて逃げるのが似合いだ。私は聖者だ。あなたの命運もここまで。次こそ。
さない。私の新参の相手はあなたの能力です。好きなのか。ここか。待たせて。私に勝てるつもりか。なんと傲慢な。
私と戦いたいの？もう仕方ないよ。でも終わりにするわけにはいかないんだ。ごめんなさいね。
カーンアンズ、この月影がお相手しましょう。手を貸してほしい。だからもう心配ありません。私が真の三国無双か。逃さない。敵将の未熟さを思い知りました。さらに研鑽を積まなくては。Okay.